OSP プロスタッフ折金です。今回は、新しく発売となる、折金虫、これの、ご説明をしたいと思います。このルアーのコンセプトは、これまでの虫系ルアーにはない高い集芸力と、見に来たバスを、高い確率で、バイトさせる、性能を追求した、虫ルアーとなっています。そして虫系ルアーの最大のテーマであるフッキング率、これもフック形状、フックの大きさ、ボディ形状を試行錯誤して追求された高いフッキング性能を持っています。まずは、ヘッド形状です。これまでの虫系ルアーはアピール力が乏しいことが最大の弱点でした。折金虫はヘッドをポッパー形状にすることでスプラッシュやポップオン、これを演出することが可能になりました。集芸力が格段にアップしただけでなく、これまで虫系の出番が少なかったマッディウォーターにおいても威力を発揮するようになりました。バスに気づかせたいときにポップで寄せて微振動シェイクで食わせるといった合わせ技も可能になりました。またカップの効果はそれだけではなく、波紋を出すだけの細かい誘いにおいても移動距離を最小限に抑える役割もあります。次にヘッドのマーカーについてですが、折金虫は操作時に発生する波紋によって視認性にも優れていますが、さらにヘッド上部に見やすい傾向のマーカーをつけることによって視認性が遮断されるオーバーハングの奥であったり、波立った条件下でも容易にルアーを視認することができます。次はボディです。ボディについている4対のレッグは水面に全て浮かせることで水面上で複雑な波紋ができて、バスへの視覚的アピールを高め、寄せたバスはそのまま疑いなくバイトさせることができます。ボディ前方の逆手はしっかりと水を捕まえることで移動距離を最小限に抑える効果があると同時に、ポッピングの際にはまるでカエルが水をかいているかのようにピコピコと開閉してバスを誘うことができます。次はフックです。どのフックパターンが最も効果的にかかる確率が高いか、最終的に達した結論はワイドゲーブフックで下向きに針先が向いたフックセッティングです。一見上向きフックの方がかかるのではと思われる方もいるかもしれませんが、実際には上向きはすっぽ抜けが多発しています。採用した下向きフックはバスがルアーを加えた時は下を向いていたフックがフッキング時にラインアイが上に引かれることで針先が上に向かって回転して、その時に深く口の中を捉えることができます。下向きフックはバランサーとしての役割も大きく、着水時のボディの裏返りを防いだり、風などによって水面上を滑ってしまうを抑えるキールの役割も果たしています。フックの線形、太さですがカバー絡みの釣りにも耐えうる強度を確保しつつも、スピニングでのライトタックルでもシャープに刺さり込むベストな線形を選択しました。次は、ガードです。ヘビーカバーも、考慮し、縦に2本配置しました。カバーに応じて本数を減らしたりもしますが、ガード自体を横に配置すると1本ガードを減らした際にガード位置が左右不均等となるが、縦に配置することで1本ガードを減らしてもボディの真ん中にガードがきます。また2本のガードで使用する際には左右に広げて使うことで上からも横からもフックをガードすることができます。しかし基本的には1本ガードもしくはノーガードでの使用がおすすめです。切るのは簡単ですし、植えるのは大変。この配慮からあえて2本ガードとしました。慣れてくるとノーガードでも枝などをある程度かわせるにもなるので試してみてください。次はカラーです。
このミュシ系ルアーの、カラーも、他のルアーと同じように、ロケーションや、天気などによって、使い分けています。花粉のような昆虫に似ていてシルエットもはっきりしていて、僕が使用している中で一番多いです。バスも安心して食ってくれるようなベースカラーです。黒系でやや強いなと感じた時にややトーンを落としたイメージで使っています。通常のロアムでも実績のあるカラーであるようにミュシ系ルアーでも結果は上々です。視認性重視はもちろんアメリカシロヒトリなどマッチ・ザ・ベイトとしても使用することができます。視認性重視またローライト時やマッディウォーターで実績があります。他の地味系な色に対してスパイス的な使用も可能です。超ハイプレッシャー時もしくはクリアウォーターで使用頻度が高いです。オリカネムシは、10年来、僕が、試行錯誤を繰り返して温めてきた、ルアーです。トップウォータールアーなので操作することが楽しいことであったりバイトシーンが丸めであったり特にミュシ系ルアーにはないカバーの強さなどが挙げられます。大変楽しめるルアーとなっておりますので、ぜひ、使ってみてください。亀山湖、あいにくの雨なのでちょっと、早めに、動かしながら、魚にアピールして、攻めてみたいと思います。お、いいそう。惜しかった。よし。はい。だいぶ小ぶりですが、朝一らしくばっくり。こういう規模の大きい立ち木とかは普通のミシルアーだとなかなかバスに存在を知らしめるのは難しいんですけれども、これだとポップ音を出してステイみたいな感じでその間に寄らせて食わせることができます。でこういう薄ごみがあるところはガードが2本ついてるので、こうやってちょっと開いて V ガードにしてやると薄みの上をちっちゃいフロックのように引くことができます。はい、ちょっとちっちゃいですね。パックリと一撃で食いました。リハドーシェイクは両距離を極力抑えて波紋だけを出すイメージです。操作のコツはラインスラッグを出した状態でラインの振動だけをルアーに伝達するイメージです。次はポッピングです。ポッパーのように泡とポップ音、スプラッシュを出して注ぎます。
微波動シェイクだけではルアーの存在に気づかないバスを振り向かせる効果があります。あまり強くロッド操作すると水面から飛び出してしまうので、飛び出さないようにルアーを見ながらロッドアクションの加減を調整してあげるといいと思います。次はホットケまたはドリフトです。動かすと警戒してしまう激しく擦れたバスや流れや風で流れてきた虫を演出するのに有効なのがノーアクションでのホットケです。様々な形状を試して結果、見た目だけで最もバスの反応が良いボリューム感、足の本数、浮き方などを追求しました。ノーアクションでもバスに生命体であるという認識をさせてバイトに至らせます。はい、ちっちゃいですが3匹目。お、いいそう。おいしかった。はい、丸飲み。オリカネムシが効くシチュエーションですが、まず1つ目は虫などを食べていて、上を意識しているとき。もう1つはサイトフィッシングでラインの存在を消したいとき。ロッドを立ててラインを水面になるべくつけないようにすることでラインの存在を消してバスに口を使わせることができます。よし、生。こっち。タックルについてですが、僕が考えているのは通常2パターン。まず1パターン目はカバー周りでのペインタックルです。まずロッドは硬すぎないレギュラー程度のミディアムライトからライトクラスで、長さは6フィート前後を使用しています。PE ラインはあまり太いと操作性が落ちるので、通常1号から 1.2 号を使用しています。2つ目は通常のオーバーハング下やオープンウォーターで使うセッティングです。ショートキャストを多用する場合には長さは6フィート前後、遠くに投げて竿を立てて使う場合には7フィート弱ぐらいを使用しています。投げやすくてノリの良いものということで、アクション的にはライトからウルトラライトを使用しています。ラインはフロロカーボンの3ポンドから4ポンドを目安に使用しています。危ない。目がかったラインに引っかかっちゃったんですけど、無事キャッチできました。やったー、イエス。1回入ったとこなんです
ですけど、やっぱり魚が2つのブッシュの間に多くて、ちょっと遠目で投げてって大きい一番太い幹のレイダウンの脇に上から吊るして落としたら、なんとかバックに壊せました。オリカネムシはヘッドをポッパー形状にすることで、スプラッシュやポップオン、これを演出することが可能になりました。集魚力が格段にアップしただけでなく、これまで虫系の出番が少なかったマッディウォーターにおいても威力を発揮するようになりました。バスに気づかせたい時にポップで寄せて微振動シェイクで食わせるといった合わせ技も可能になりました。またカップの効果はそれだけではなく、波紋を出すだけの細かい誘いにおいても移動距離を最小限に抑える役割もあります。次にヘッドのマーカーについてですが、オリカネムシは操作時に発生する波紋によって視認性にも優れていますが、さらにヘッド上部に見やすい傾向のマーカーをつけることによって視認性が遮断されるオーバーハングの奥であったり、波立った条件下でも容易にルアーを視認することができます。次はボディです。ボディについている4対のレッグは水面に全て浮かせることで、水面上で複雑な波紋ができて、バスへの視覚的アピールを高め、寄せたバスはそのまま疑いなくバイトさせることができます。ヘッドもはっきりしていて、僕が使用している中で一番多いです。バスも安心して食ってくれるようなベースカラーです。黒系でやや強いなと感じた時にややトーンを落としたイメージで使っています。通常のロアムでも実績のあるカラーであるように、虫系ルアーでも結果は上々です。視認性重視はもちろん、アメリカシロヒトリなどマッチ・ザ・ベイトとしても使用することができます。視認性重視、またローライト時やマッディウォーターで実績があります。他の地味系な色に対してスパイス的な使用も可能です。超ハイプレッシャー時、もしくはクリアウォーターで使用頻度が高いです。オリカネムシは10年来僕が試行錯誤を繰り返して温めてきたルアーです。トップウォータールアーなので操作することが楽しいことであったり、バイトシーンが丸めであったり、特に虫系ルアーにはないカバーの強さなどが挙げられます。大変楽しめるルアーとなっておりますので、ぜひ使ってみてください。亀山湖、水面上を滑ってしまうを抑えるキールの役割も果たしています。フックの線形、太さですが、カバー絡みの釣りにも耐えうる強度を確保しつつも、スピニングでのライトタックルでもシャープに刺さり込むベストな線形を選択しました。次は、ガードです。ヘビーカバーも考慮し、縦に2本配置しました。カバーに応じて本数を減らしたりもしますが、ガード自体を横に配置すると、1本ガードを減らした際にガード位置が左右不均等となるが、縦に配置することで1本ガードを減らしてもボディの真ん中にガードがきます。また2本のガードで使用する際には左右に広げて使うことで、上からも横からもフックをガードすることができます。しかし基本的には1本ガードもしくはノーガードでの使用がおすすめです。切るのは簡単ですし、植えるのは大変。この配慮からあえて2本ガードとしました。慣れてくるとノーガードでも枝などをある程度かわせるにもなるので試してみてください。次はカラーです。この虫系ルアーのカラーも他のルアーと同じようにロケーションや天気などによって使い分けています。花粉のような昆虫に似ていて、シルエット
ボディ前方の逆手はしっかりと水を捕まえることで移動距離を最小限に抑える効果があると同時にポッピングの際にはまるでカエルが水をかいているかのようにぴょこぴょこと開閉してバスを誘うことができます。次はフックです。どのフックパターンが最も効果的にかかる確率が高いか、最終的に達した結論はワイドゲーブフックで下向きに針先が向いたフックセッティングです。一見上向きフックの方がかかるのではと思われる方もいるかもしれませんが、実際には上向きはすっぽ抜けが多発しています。採用した下向きフックはバスがルアーを加えた時は下を向いていたフックがフッキング時にラインアイが上に引かれることで針先が上に向かって回転して、その時に深く口の中を捉えることができます。下向きフックはバランサーとしての役割も大きく、着水時のボディの裏返りを防いだり、風などによってOSP プロスタッフ折金です。今回は、新しく発売となる折金飯、これの、ご説明をしたいと思います。このルアーのコンセプトは、これまでの虫系ルアーにはない高い集芸力と、見に来たバスを、高い確率でバイトさせる、性能を追求した虫ルアーとなっています。そして虫系ルアーの最大のテーマであるフッキング率、これもフック形状、フックの大きさ、ボディ形状を試行錯誤して追求された高いフッキング性能を持っています。まずはヘッド形状です。これまでの虫系ルアーはアピール力が乏しいことが最大の弱点でした。